場が動いたか。ここは家具土の鎌だ。マスターユニット、アマテラス。せっかく中身をくれてやったというのに、その例がこれか。我を異物として排除するか、さもなくば試すつもりか。この身がいかにスサノオであるかを。おお、バルケンハイムか。悪くない選択だ。遠き過去の因縁を思い出す。よかろう。貴様が我に示せというのならば答えてやる。貴様が我が前に生み出す全てを踏みにじってな。どうしたアマテラスよ。いささか幻影がもろすぎるのではないか。それとも貴様の力で生み出すものなどこの程度ということか。いつまで寝ぼけているつもりだ。目覚め。そして見るがいい。この世界のありさまを、そして思い知るがいい。その目の何もなせぬ無力さと愚かさを。さあどうした。我が歩みを阻んでみせよ。それともおとなしくその首を刈り取られるのを待つか。それではつまらぬ。その喉元に我が刃がたどり着くまでじっくり味わわせてやる。貴様の作り出すものがいかにもろく儚いかをな。さて続けようぞ。アマテラス、遊んでやる。次はそいつか。一度は我が前に膝を突きし、古の魔女の影に頼るとは。それが貴様の思う強者か。面白い。次から次へと我を打ち倒せるやもしれぬ強者を送り込み、そのことごとくを砕かれる気分はどうだ。我はなかなか楽しいぞ。アマテラスの作りし影が一つまた一つと踏み潰されていく様は心地よくすらある。だがそろそろ会いた。貴様も今日が乗ってきたところやもしれぬが、久しぶりの器のための準備運動には十分だ。おかげで器にもだいぶ馴染んだ。ここからは加減はせぬ。一瞬で終わらぬよう、せいぜい魔女らしくあがき。我はゴー、我はリキ、我はゼン。我が身は全てを断ち切る神の剣。我は竹林茶道。押して参る。呪い、脆すぎるぞ。この程度か。この程度なのか。貴様の力はその程度なのか。どうしたアマテラス。もはや我が前に打つ手はないか。ゴミでもクズでもデクでも何でも想像してみせるがいい。全てだ。全てを打ち砕いてやるぞ。そうだ、そうだった。思い出したぞ。我が魂の在りかを。貴様はマスターユニット、アマテラス。
その存在は想像するためにある。我はスサノオ、その存在は破壊するためにある。故に我は暴、我は滅。アマテラスが作り出す全てのものを破壊することこそが我の存在意義。これこそが我が身を縛る鎖。深い、実に深いだ。アマテラスよ、己が生み出し世界が踏み砕かれる音を聞き続け、絶望し苦しみ続けるがいい。貴様の苦痛だけが我を癒す。貴様の苦しみこそが我が唯一の娯楽。遊びはまだまだ、まだ終わりではないぞ。姉上。